よし、今日やるぞ。りんちゃん。りんちゃんやるぞ、今日。今日もやるぞ。おいで。へへへへへ。6分。後ろを重点的にやりましょう。後ろを重点的にやりましょう。後ろ足。へへへ。お腹がポンポンになってるやん。いいもん食べてんじゃない？いいもん食べてんじゃないですか？あとこの首んとこ取れてない。首んとこ。ここ。埋まっちゃった。埋まっちゃったな。おい。おお、力強くなった。ちょっと待って。力強い。力強くなったぞ。パワーついたな。頭はだいぶ取れてきた。ここのとこちょっとあるな、ここが。やべえ。ここが取れてないな。結局全部やっちゃいますね。痛い。痛い。取ってますから我慢ですよ。力が強くなりましたね、君。おお、力強い。うわー、散らばった。スライディングツさん。気持ちいい。気持ちいいね。お風呂。気持ちいいね。おへそ。よし、いっかな。よし。
もうね、綺麗になってきたじゃん。ねえ、綺麗になってきたよ。あと尻尾のとこと後ろ足とちょっと首のとこですね。米ぬかぶらしたぞ今。りんちゃん米ぬかぶらしたんだ今。りんちゃん。くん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 。遊び出した。りんちゃんの後追っかけてる。おいしいなぶりちゃん米ぬか。おいしいの。